編成版タイガーファンディング夢に踏み出せ。緊急配信です。お願いします。お願いします。はい、皆さんにせっかく集まっていただいたのは、実は今日、受験生版タイガーファンディングの10月度の収録日なんですね。で、僕からこっち側の4人の方は本田さんの会に、出ていただいてた4人です。で、木下先生もさっきまでいたんですけど、ちょっとお仕事の関係で帰られてしまったんで、この4人で、こっち側3人の方はその会には出てなかった立場で、ちょっと本田さんの会を振り返ってみたいなと。楽屋トークではありません。あくまで振り返り会ってことでちょっとやっていきたいと思うんですけども、まずはこちら側に聞きましょう、はい、客観的に見てていかがでしたですか？いや、僕はですね、正直皆さんいじめすぎだなって思ったんですよ、うん、もちろん本人がね、責められるべきもあったんですけど、僕がいたらもうちょっと優しく聞き出してたかな。1対6はさすがに第2の新本さん生まれちゃうよ。もうこれ大丈夫だろうっていう風に思って、ついついツイートさせていただいたら、出てない虎が言うなと、岩井さんから注意ラインが届きました。まあそうですよ、確かにその場でいないと分かんないことがあるってのは、僕も虎なんで重々分かるんで、サレートさんの編集がうまいから話の長い日が短くなってたりとかね、だからきっともっといろいろあってっていうことと、全てを分かって岩井さんがあれを流したんだから、まあちょっと僕のツイッター軽率だったかなと思って大変反省して、今日はそれがね、答え合わせできるんで楽しみ、はい、例のね、昔K さんが出てない回で結構それを YouTube にしたんですよね。あ、でそのことがあったんで、で林さんってやっぱ影響力が強いじゃないですか。で、実際に林さんの X を見たって言って、林はこう言ってるぞとか言って、お前らどうなるんだよ、すげえもうコメント欄もうだって1万2000とかコメントした。どうですか、率直に林さんの X 感想。いや、時間見たら3時とかやったんで、はい、酔っ払って言い張ったのかなと思って。酔ってんじゃないかこの人はと、正気なのかぐらいのコメントでした。言ったんかなと思ったんですけど、後も消えてなかったんで、はい、まあちょっと気遣ってやりはったのかな、でも話聞きたいなと思ってたら今日ちょうどよかったね。え、キリちゃんどう？いや、私もあれを見て、ちょっと私なりの考えがあったので優しく生きたかったんですけど、ちょっとやっぱり相反する考えなんじゃないかなみたいなところは正直ありました。めっちゃ厳しかったじゃないですか。すいません。要は私も本当同い年だったので、だからこそやっぱりちょっと強めに言ってしまったっていうのがありました。なるほど、自分のが相当上だと。いや、そういうわけではなくて、さすがにあれがもう炎上売名目的だっていいんですけど、本気であれできているんであれば改善するべきだなって本当に思ったので、ちょっと強めになってしまいました。なるほど、はい、はい、小橋さんどうですか？林さんの、そう、林さんのことに関しては、いや、まあお上手だな、お仕取りが、はい、お仕取りうまいなみたいな感じを受けつつ、ただ僕はやっぱりあの場の空気感の中でサポートできるだけのコミュ力は自分にはないな、うん、でもイメージして、何度も収録もさせていただいてるんで、はい、イメージ確かに林社長だったらうまくやられてたかもなみたいなのはちょっと思いました。なるほど、はい、細井さんどうですか？ちなみに林さん何て言ったんですか？うん、見てない。あ、僕なら彼、僕は彼のことが好きだと。やっぱり僕らにもうちょっと優しくしたら、みんなでフルボッコにしてたじゃないですか。令和の虎で1対6は史上まれに見る事態じゃないですか。はいはいはい、だってあの新本さんですら僕は好きですよって伝えてたのに、はいはい、1対6だったじゃん。そりゃあれちょっとかわいそうじゃないっていうふうに僕は思ったっていう話です。いや、林さんは簡単に人のこと好きになりすぎだと思います。出家でもされてるのか、なんか全然嘘なやつもなんか僕は好きですよって言うから、年季取りやがってます。え、けど1対6ってなくない？本当に。まあないかも。そう、はい、実際前もあの慶応のなんか東大十郎の方の時にご一緒してて、はい、結構僕とかは攻めちゃったんですけど、結構好きの手を伸ばしてあげてて、うん、動いてらっしゃるから、そうだ、あれもまあ結構ある種、まあ、全然動画としてはだいぶわーってコメント出てましたけど、うまくまとまってたんで、まあ、でも、彼は自分の口でも1対6って言ってましたけど、僕少なくとも別に6の方に入ってたつもりないんですよ。いやー、そうでしょう。そうでしょ、6でしょ。そうかな。いやいや、だからあと現場にいた皆さんがそう思うだけで、視聴僕普通に見たらやっぱりなって僕は思いました。心配になっちゃった、彼が本当に。どう思いました、どう思いました、そこは実際。気の毒ですよね。ほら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 、こっちチームいた。ほらほらほら、それが
志願者の控室に行ってからの僕の冷静さ見ました。いや、あのカーテン押さえてよ。よかったよ。でも勤めて本当に冷静によく自分で我慢できたの。けど 0.2 ぐらいです。どうでした？え、あの、え、なんか全体的にどう思われました？いや、もう正直最初見た時はやばい人いるなと思ってたんですけど、まあ、切り抜きとかでもあってきたんですよ、外で、もうやべえと思って、でもう友人とかからもいっぱい来たんですよ、連絡が、はい、やべえのいるなって、あれ出てるのみたいな、いや出てないけどなと思いながら見たら、あ、これなんかある人あるのかなと、なんかこれちょっとごめんなさい、カットそう、丸口だった。いやいや、いいよ、なんかあるんだなっていうことになったのが分かりますよ、はい、彼なんかあるのかなと思って見てたんですよ。だからなんか、ちょっとすげえ言いにくい、今までなんかがあってあそこで爆発しちゃったのか何か分かんないんですけど、うまく言葉で表せない何かがある方なのかなって思って見てて、うん、で そういう人に1対6ってひどいなって思って5です5です5です。どうもありました。僕あの人実はこう川原さんって一緒なんですけど、川原さん僕知り合いで、実は川原さんの友達なんです。そうなんですよ。で僕事前に川原さんから受験生版の志願者出たい人がいるみたいなことを受けてて、はいはい、で、あのどうやったらいいんかなみたいなことを言ってて、応募フォームを期待してたんです僕。なんでこんなヤバい回になると思ってなかったです、うん、で僕がでも現場に行ったら、でも多分こっちが詰めるは絶対詰めるなので、はい、コメント欄も全員もう本当に、まあ、本人を叩くようなコメントだったし、僕から見たら1対6だったんですよ、うん、なので僕はちょっと救いの手を誰かが差し伸べないと彼が辛いことになっちゃうんじゃないかなと思ったらつぶやきました、それが正直なところで、ね、水木先生もそうでしょってことは、現場にいた人たちとちょっと視聴者とちょっと乖離はあるのかなって気はしますけど、まあもちろん編集後ですしね、あれね、はい、まああれの 1.5 倍くらいの時間は使ってるんですけど、はい、まあね、でもやっぱりあの編集されたものを見ての感想と現場にいての感想は違うっていうのだけは、うん、視聴者の方もね、ぜひ分かっていただきたいとは思うんですが、結果、まあ林さんの人気取りってことで言ってたから、もう間違いないんじゃないでしょうかね。いや、彼のことを考えてたらね、やっぱり令和の虎が受験生版に出てよかったなとか、少しは何か思ってもらいたいじゃないですか。そう思うと彼はなんかって。でもあれですよね、あの小林さんのところに後で DM が来たりとか、僕も DM 来ました。はい、だから普通ですよね、多分。お蔵入りにならないことを願ってますって言いました。じゃあ、出たかったんだね。まあ、多分あの時は本気だと思うんですけど、はい、なんていうんですか、僕らが懸念したのって、まあ、水木さんも言ってたと思うんですけど、うん、その本当のガチな人なんじゃないかっていう懸念じゃないですか。だからそうすると、それをもう叩いちゃうのは良くないんですけど、うん、まあ、そういう客観的な視点で DM 送ってこれるんだなっていう。はい、なんか本人もあのコメント欄にコメントを残したりもしてるし、うん、自分のツイッターでもね、なんか書いてますけども、今のところなんか穏やかっていうか、メンタル強いと思います。そんな感じではありますよね。はい、はい、まあ、何よりもあのコメント欄あれだけ賑わってる中で、何百と僕の服が入ったりだって。あれはやばかった。最初タグが反対で、それを見たらもう内容が入ってこないみたいな。ものすごくたくさん入ってるんで、今日あの10月10日なんですけど、あの弁明動画出しました。まあでも本当にあのなかなかに前代未聞で、今77万回とかまでいっちゃってる。すごい。多分あっという間に100万回ですね、これ。そうですね。僕の願いは下田くんだけは抜かさないでよ。確かに。下田くん回がね、受験生版のやっぱり象徴じゃないですか。そうですね。はい。なんであれをね、この回が抜いちゃったら受験生版何やってんだって話になって、はい、まあでも本当にいろんな人がいるなっていうので、どうですか、これからもああいう方が出ることに対して皆さんのお考えいかがですか。森さんどうですか。僕はめっちゃいいと思って。めっちゃいい。はい、まあ岩井さんがやっぱあれだけこうね、あそこの部屋で怒ってないとこんなにも見てないと思う。そこのシーンがやっぱ見たいなっていう。ひと言、まあ、あの僕らあの背中を押しました。行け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 。ミスさんどう。いやもう
ぜひ、自分の出演会に、ああいう方が来てください。一緒に退出したいです。いや、けど、ここ二人は救い系ですよね。はい、救いの手を差し伸べる系なんで、はい、そう。だから、やっぱり、虎によっても展開全く違うよね。さっき、林さんが言ったように、もし、あそこに、一人誰かの代わりに林さんがいたら、こうはなってなかったかもしれませんもんね。退出してないかもしれない。そうすると、やっぱ僕は出なかった方が良かったなって思うしね。この、退出しなきゃ伸びなかったですよ。そうですよね。僕が味方になったところでね、これはって話ですから、はい、本当奇跡ですよ、ね。はい、実際どうですか。いや本当にまあ、コメントを私結構見てて、もう5、6回見てるんですけど、はい、あのコメントを見て糧にしていってもらいたいなと同い年ながら思ってます。なるほどね。吉野さん。いや僕も来ていただいてっていうのはあれですけど、はい、まあ、やっぱりいろんな、まあ、真面目な話するとね、視聴者の人もいろんな人見たいと思うので、はい、まあ、YouTube 的に言うと。いろんな年齢層とか職業の人が入ってきてくれるんで、まあ、ありがたいって言ったら変な話ですけど、いいんじゃないかなと思いますね。小町さんどうですか。いや僕は意外とやっぱりコミュニケーションは取れる前提で収録をした方がいいと思うんですよ、ね。うん、だ今回の人もプランが弱いとか、 なんか根拠がないことも指摘はされたけど、そこで燃え立ってより、そもそもキャッチボールができてないから、なんか僕のコミュ力だと好きのテストが差し伸べられなかったって感じなので、まあ、そのあたりは正直ある程度意思疎通できる前提でできてもらった方がいいかなと思います。なんかね、面談した人間も聞いたんですよ。でもまあこれ当たり前なんだけど、面談では逆切れしないじゃないですか。ね、そうですね。だから、はい、僕らが思うよりもやっぱり普通なんですよ。うんうんうん、はい。でこういう風になるなんて、まあ彼女はもう後で見たんで、はい、こんなことになったんですかって話なんですよね。あ、これ難しいところあるんですよ。だって基本立命館大学に入っていてっていう話じゃないですか。引率かなんかしてる。そうです。だからそれの前提なんで、やっぱりまあ今はちょっと緊張しててなかなかにうまく話せないかもわかんないんだけども、基本まあ地頭はある程度あるんだろうからみたいな、まあちょっと甘い考えでオッケーしちゃったっていう世界はあるかもしれないです。うん、はい。星さんどうですか。もうぶっちゃけぶっ飛んでる人大歓迎ですよね。もう本当に言うなれば彼とかこれでもう一躍有名人ですよ。うん、この毎週週刊風俗かもしれないですけど、はい、でこれで、ね、自分の YouTube でめっちゃまともな話してたら、どうなってんのってなりますよね。うん、だからそういうチャンスがやっぱあると思うんですよね。で彼がどう思ってるか知らないですけど、実際数字を持ってるのは事実なので、もうそればっかり、それが全てじゃないですか。うん、だからどんどんね、やつ一緒にやろうぜということで、ここまで林さんいかがですか。はい、ね、だけどまあね、せっかく出ていただいたからにはみんな出てよかったって思われたいんですけど、本当にやらせがないじゃないですか。ガチじゃないですか。はいはい、だから一定数ナッシングだったり、こう厳しいことが言われる人が出てきちゃって、その人がまあ悲しい思いをしてしまうから、やっぱりリベンジ版って重要かなって気がしますよね。彼がリベンジ版って言ったらもうさ、茂木さんが虎視眈々と狙ってる気がするんですよ。だって出てよかったなって思ってもらう、僕すぐホストだって分かったんで、はい、調べたらもう今出勤してないんだって。だからせめて例えば僕がね、それでシャンパン開けに行ったら出てよかったって思ってもらえるかなみたいなふうに思って、だすぐ調べたんですよ。はい、だから全員に幸せになってほしい、関わってよかったって思ってもらいたいけど、ああいうね、彼とか新本さんみたいな完全ナッシングの人のおかげで我々の知名度が広がるという、この難しいところですよ ね、 ですね。だからせめて僕はそのかわいそうな人たちへのこのなんかセーフティーネットになりたい。だからその分僕がセーフティーネットになるから、ヤバい人もどんどん来てください。まあということでね、本田さん、ええ、ぜひもしよかったら僕に連絡ください。はい、直接的に茂木さんから行くかもわかりませんが、それは許しません。で僕経由で言っていただきたいと思います。まあでも本田さん多分僕とあんな風になったけど、うん、僕も恨んでないし、本田さんもあんまり恨んでないんじゃないかなと思うんですよね。でも普通に飲めそうですよね。はい、それは本当すごい方ですよね、ある意味。うん、まあ、ラグビーでいうノーサイドと同じですよ、思いのって。はい。なので、まあ、本当に少しだけ散見されたね、これが なんかやらせでないことを願うみたいな書いてありましたけど、本当にやらせれないので、うちの番組はね、それだけはぜひ信じていただきたいと思います。はい。まあ、ちょっと本田さんだけ特別にね、こんな動画撮りましたけども、今後のためにもですね、ぜひ皆さん参考にしていただければ嬉しいです。今日皆さんありがとうございました。ありがとうございました。受験生版タイガーファンディング、
志願者募集中。交通費支給もあるよ。詳しくは概要欄から。